ンジェタカシです。今日も元気にいきましょうね。でーくるせーねこまむし、それについてちょっと今日トークしたいと思います。お願いします。ちょっとこの動画上がるの遅くなってるかもしれません。すいません。ただもう今結構早めに撮ってるんですけど、はい、もしかしてちょっとね、あげれないかもしれないですけど、はい、一応まあ僕らが感じたことを話しましょう。はい、強い猫まぶし、ついに来たよ。来たね。実は先月ね、来るかと思いきや、実は来ないで今回来るという。こう前はだってエンネルだったな、そう。エンネルだった。あ、そっか、そっか。そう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 。猫まぶしが来るよー。やばいなぁ。突然だろ。いや、ちょっとね、でもなんか難しそうな感じがする。ちょっとまぁ今回アップするのが猫まぶしと、あとまぁペトロとキャロットマジで欲しい。いや、で、うわぁ、雷獣って誰？勘十郎の缶を雷蔵と合わせて、勘十郎も雷蔵も欲しい。ちょっと新キャラね、俺全員好きだから全員欲しいですね。新しいの来ますね。さあ、ちょっと見ようぜ。はーい。ここですよ、ここは。さあ、公式のね、方で公開されてますけれども、今回新たに超すごいやつとしてトレプに追加されるキャラは、猫まぶしとボイス付きでございます。はい。やばいでございます。猫嵐ではないですよ。猫嵐です。あるあるですね。よくたまに言っちゃってて気づかないパターンで、ぜひ気づいたら言ってください。みんなで指摘しない。みんなで指摘したらコメントがそれだけになっちゃって、ここでやっていただいて、いきまーす。何が滅ぼうとも敵仲間は恨んぜよ。超名言じゃん。ライゾドラマ、ご無事ですの後のさ、あの笑顔で言うやつ。うわ、最高。で、打突強靭ですね。で、体力が3400と、で、攻撃が1400。で、攻撃が思ってたより、まあ、そんなに高くはないって感じだね。なんかもうちょっとあるイメージはあったんだけど、回復はまあ300と355。はい。で、猫まぶしの能力、必殺技を使ってユリスロットを揃えられれば、戦長効果と合わせて超効果力を得ることができるぞと。なるほど。で、必殺技、弱系の、これなんていうの？大槍、大槍、夜明けの大槍、絶対違うけど敵対に特大心属性ダメージを与えて、一旦の間で打突タイプキャラの属性スロットが有利スロット扱いになると。だから力、技、速、心、地が有利スロット扱いになる、一旦の間ね。ただ打突タイプ限定ですと。これだけ見るとそんなにかなって感じなんですけど、戦長効果がこれはすごい、これはすごい。守護神は月光のもとに怒り来る。すげえな。かっこいいな、戦長効果。打突タイプキャラの体力が 1.25 倍。はい、属性スロット、二次スロットが出ている打突タイプキャラの攻撃が 3.75。3.75? アホみてえな火力出る。今までそんなあった？いや、まあ赤犬が、赤犬よりちょい弱いぐらい。火力で言ったら。なるほどね。そう。ほう。ただ、要はこれが出てない連肉とかお邪魔とかその辺だったらもう一倍っす。ああそうだ、そうだから、そこの辺の使いこなしがすごく難しいと思う、ね、だから普段がね、通常がね、しんどいんだ。だから別にその属性スロットが、属性スロットがなんで2回言っちゃったの出現率がアップってわけじゃないから、普通の出現アップ率の中で5色だけ出ると。でも5色はいいんだよね。そう。じゃあだいぶ確率で言ったら8分の5？ 自分の5？ いやいや、7分の5。7分の5ね。なんで1個足したんだ。なんかお邪魔を入れちゃった。お邪魔を入れるんじゃない。爆弾とかにも入れてやれ。だったら入れてやれ。爆弾中段入れちゃった。普段は7分の5で。そう。じゃあ大体 3.75 じゃん。まあね、ただだからジスロとかでもいいのかな。でもジスロはいいのか、実質ね。だからジスロアップをつけていいんだろうな、解放は。はい、で、おすすめの一面編成、公式さんが言ってくださってるからね、これはね。間違いないね。はい。で、ネクマムシを船長として打突タイプ1なら、属性スロット1により高倍率の攻撃力を得ることができると。うん、で、しかも、二次スロットでも船長効果が発揮されるから、もう確かに白星とむちゃくちゃ相性がいいね。もう最近白星みんなと相性いいじゃん。エレルも含め。欲しいよ。持ってないよ。で、青生地ね、決戦の青生地だね、これね。スロット固定して、かつ 1.75 倍だから、かなり打突タイプで入れるべきだね。あと、勘十郎、新しい勘十郎。新しい勘十郎、だって 2.75 で固定だからね、チェーンケース。へぇだよね、船長が打突なら、確か。激強。で、これ、あと、青生地の自転車がマジでいいんだね。あれだと、肉スロット出現率が激減するらしいから。なるほど。だから、もう、連だけが。唯一って感じになるだろうからね。もちろん6分の5になる。6分まあぐらいになる。まあ肉はもちろん出るから、ね、ただでも回復が一切できないけどね、そうなってくると。だから白星か、なんてこと。
白星ちょっとマジで欲しい。なんてこと。なんてことそれ。え、白星マジで欲しいじゃん。そしたら白星持ってれば、うん、エネルとも相性いいし、うん、ネコマムシとも相性がいいのか。うん、マジかこれ。強くないっすかね、この3.75 でしょ。やばいな。いや、めちゃくちゃ強いよ。うん、そうだ、感じろ、ほら船長が、打突だったら 2.75 固定だからね、うん、普通 2.5 じゃん、いつもみんな固定してたの、うん、チェーンが、うん、全員、もう最初から 2.75、しかも火力も青生地で 1.75 で、2ターン 1.75 でしょ。スロット違反を持たれているようなと。そうだね、だからスロット違反、あ、それこそこの、あれじゃない、ここにいる人じゃない、俺ちょっとあんまりわかんない、この人。オーロンブス、オーロンブス、オーロンブス、技スロットに変換でスロット固定、うん、はぁ、あ、あ、違う違う違う、何を言ってんの俺さっきから、ちょっとわかんない、いっぱい文字があってわかんない混乱しちゃうって混乱ね。いやマジか。あ、強いね。うわ、てかあとね、やっぱキャラとしてもすげえ好きなんですよね、ネコマムシは。やばすぎるだろ。やばいですね。うん、で、で、あと、まあ、その猫マムシがそうですけれども、うん、来たね、ついに来たよ、この男が超進化、やばいよ。しかもこれ、ね、俺ツイッターで見たんですけど、もうマジで6号館だよね、これ。来たね。いやー、これはブラボー。ロブルッツ生命機か。6式攻撃6号館、敵一体にキャラの攻撃、攻撃の70倍、75倍の無属性ダメージが出ていたので、1名に続く性能設定の続きにペナルティアップする、うん、あ、これは一緒、3ターン前だ。これは一緒だっけ、見たら、うん、ちょっと後で見るわ、ね、で、船長効果がだいぶ強くなってるよね。平和という大義のもとの蹂躙、うん、船長効果が強靭タイプキャラの攻撃をスロット一時 3.5 倍、うん、で、通常時 2.5 倍、もう普通に強い。1ミリの回復0、うん、で回復が弱いから、だからまあロケットマンでね行って、うん、で、毎ターン回復でしつつ、うん、で、肉はもう関係なしにスロット一時 3.5 倍ですよ。すごいね。いやアホみてえに強いじゃん。なんかアホみてえに強い人最近すげえ増えてる。前3倍だったね。前3倍だった。ちょっと一応見ましょう。僕も持ってるからね、なんて言ったってね、いっぱいいるもんね。そうそうそう、当たりすぎてショックだった、逆に。こちらですね、ロゴがやっぱりちょっと違うわ、ちょっと違うわ。35倍じゃない、うん、70倍ちょっと違うんだ。だからいっぱいダメージ与えまして、で、後半は一緒だね、うん、はいはいはい。で、スロット一時3倍だったのが 3.5 倍。わー、だから体力がアップしないからね。あ、そうか、そこがもう難しいっちゃ難しいよね。まあ、ロケットマンパで行って、うん、毎ターン1900、毎ターン回復プラスロケットマンの回復で1900回復しつつ、うん、あとはもうパワーで押すって感じだよね。バーンってやるんだ。そう。で、実ロがアップしやすいから。はい。3ターンでバーンって、うん。なるほどね、3パンだ。しかも格闘、強靭、この人船長で、例えばギアフォースで行ったとしたら、うん、ギアフォースは格闘タイプが、うん、要はさ、全部実ロ扱いになるじゃん。うん、ギアフォース超相性よくね、うん、だよね、うん、だよね。ギアフォースの必殺技でバーンって敵一体まず35枚バーンって開いて、うんうん、からのだって即以外全部有利スロット扱いでしょ。で、有利スロットは 3.5 倍でしょ。ファーちょっとルッチが輝いたね。いや、このルッチ調子回復したいな。で、赤だよね、赤俺持ってるよね、赤俺持ってるから。え、今はなかったの。おい、お気に入りしてねえだけ。すぐできるじゃん、すぐできる。やった、すぐしよう。すぐできるぞ。やった、今回はレイリーみたいに待たなくても1ヶ月待たない。すげえ頑張ったから。すげえ頑張ったわけ。さあ、そんな感じですかね。いやちょっとすごい楽しみだし、ちょっと1日も楽しみだし、半端ねえな。うん、さあ、はい、楽しみましょう、すごいすごい、はい、ちょっと多分この動画の中ですけど、すぐ、もうすぐ明日上がりますけど、引きます、楽しみましょう。はい、そんな感じでございました。今日も見てくれてありがとう。ぜひチャンネル登録お願いします。明日も楽しみ、おー、またね、猫まぶし欲しい。